おはようございます。おはようございます。めっちゃ寝起きだよ。これマスクしても変わんないよね、目が腫れてるから。おはようございます。おはよう。今日めっちゃ顔腫れてるわ。昨日めっちゃ塩を取ったんですよ。塩、眠れた。めっちゃ眠れたし、今日もなんならちょっと寝坊した。今日ね、7時15分に起きようって思ってたっちゃけど、結局起きたの38分ぐらいで。そうしよう。なんかさ、私さ、食べれるもの少ないって言ったじゃないですか今。でもね、その食べれるものがなんか結構ね、縁なんですよね。いや、縁っていうか、しらすもめっちゃ塩分多分高いし、最近さ、ブラックペッパーをなんかねかけるようになりまして、もやしが食べれるようになって、もやしにブラックペッパーと、なんだっけ、塩と塩コショウを、ゆでもやしにかけて食べるのにハマってるから、めっちゃ顔むくむんだよね、本当に。今日はめっちゃむくんでますね、昨日以上に。昨日はマシだったね、そう考えると。まあ夜にかけてむくみ取っていくので、取れると思うので、塩分取りすぎや注意やでね。そう、ブラックペッパーって塩分高い？ブラックペッパーと、まあ塩は高いやん、塩コショウも高いよねきっと。喉乾きそうだねでもね、めっちゃ美味しいの、めっちゃ美味しいからやってみて。もやし、ゆでもやしにブラックペッパーと塩コショウと塩、これなんか私が唯一今食べれる料理って感じ。全然料理じゃないけど、今私がでも食べれる本当の唯一の料理。あ、高野豆腐も食べれる今。そう、おはようございます。顔がむくんでます。やばいね、やばいね、こんな顔が。やだよやだよ、こんな顔が。どうか違法な YouTube に乗りませんように、乗せないでください。よし、いい占いしますね。違う、食事制限じゃなくてね、食事制限とかじゃなくて、は全然してなくて、じゃなくてね、シンプルに味が変で食べれないんです。そう、そうだよ、スクショするとか言ったらみんなマスクするからね。私マスク準備してるからね、マスクあります。本当？みんなもやっぱ顔むくむ？朝ペッパーもやし試してみます。やってやって。
やってやって、簡単やから。マスクある、本当にあるからね、ピンクのマスク。よし、じゃあランキングじゃなかった占いやっていこうと思います。マイナビさんあるかな。あ、ある。じゃあ6月5日の占いを行こうと思います。むくむとかそんなレベルではない。本当に本当にぶちバレちゃう。でも私今日めっちゃぶちバレてますよ。今日やばい、本当に今日やばい。めっちゃむくんでる、なんか自分じゃないみたい。やっぱ起きて20分で配信するもんじゃないですね。1時間前に起きた方がいいね、これは。今から子供にご飯食べさせたり洗濯しないと。そうだよね、頑張って。じゃあ皆さん、あ、そうだ、テロップ書いてないじゃん。お願いします。よっ、星投げとカウントよろしくお願いします。顔むくむとか気にしたことないよ。逆にすごいね、むくんでないのかな毎日。じゃあいきますね皆さん。おー、なるほどね。じゃあいきますよ。11位は今日6月5日ですよね。いきます。11位は牡牛座のあなたです。普段は感じないストレスが生まれそうな日、今日は運動する時間を最優先で確保するといいでしょう。朝のうちに体を動かせばイライラを予防できる可能性も大。はーい。そんな牡牛座のラッキーアイテムはノート。ラッキーカラーはベージュです。ベージュです、いいですね。それでは次、10位は乙女座のあなたです。乙女座、自分だけの秘密にしておか置かなければてんてんてんということがあるかも。それに罪悪感を抱く必要はなし。ただ一つ嘘をつくと嘘を重ねなければなくな嘘を重ねなければならなくなります。8月23日から9月22日の方ね。あ、牡牛座は4月20日から5月20日です。はい。そんな乙女座のラッキーアイテムはルームランプ。ラッキーカラーはブルーグレーです。ルームランプなんておしゃれだね。続いて9位は天秤座のあなたです。はい。9月23日から10月23日のあなたです。意外な人と意気投合して新しい考えや物の見方ができるようになりそうな日。親しみを持って話しかけてくれる人にはあなたも心を開いてみて、正直に話すのがいいでしょう。そんな天秤座のあなたのラッキーアイテムはハンカチ。簡単。ラッキーカラーはシーグリーンです。シーグリーンって何色ですか。シーグリーンって何色。8位はサソリ座のあなたです。待って、サソリ座のあなた、サソリ座のあなたはですね、10月24日から11月22日のあなたです。今日はちょっとした気づきが多いはず。それをメモしているとこれまで気づかなかった自分の魅力や能力を発見できる可能性も大。メモの方法は何でも OK です。だから携帯でも、携帯のメモ帳でも、あれでもいいんじゃない。何、紙に書くでも。メモの方法は自由らしいです。はい。続いて
7位は伊手座のあなたです。伊手座11月23日から12月21日のあなたです。はい、思いついたままに行動できると今日は気力も体力もどんどん湧いてくる日です。おお、何か大きな結果を出す必要はありません。意欲が湧いてきたことに純粋に楽しんで。はい、そんな伊手座のラッキーアイテムは手ぬぐい。ラッキーカラーはインディゴブルーです。インディゴブルーって本当にどういう色？インディゴブルー教えてください。続いて6位はもうめっちゃ微妙じゃん。今日も本当に昨日と順位変わらんくない？6位は昨日6位言ったよね。6位は蟹座のあなたです。私6月22日から7月22日のあなたです。効率的に動くことができて時間を有効に使えるでしょう。午前中は一人でできることに集中するとベスト。誰かへの連絡など人とのコミュニケーションは午後以降がいいでしょう。ってことは私はじゃあ今日は LINE の返信は午後以降にしますね。午後以降にしますね。そういうことでよろしいですか？午後以降にしますね。LINE の返信は、はい、私に LINE する方は午後にしか返信来ないと思ってください。今日はそんなことある？めっちゃ面白い。はい、おはようみんな。そんな蟹座のラッキーアイテムはブランドバッグ。ラッキーカラーはカーキです。お、カーキ、あーピンク着ちゃった、やっちゃった。続いて5位は魚座のあなたです。魚座は何月？魚座、あ、魚座って2月でっちゃ、2月19日から3月20日のあなたです。もともと持っている魅力が引き出される日。日頃から周りの人を褒めることが多い人や愚痴を言わない人が今日のラッキーパーソン。おー、雑談で OK なので会話をしてみてください。そんな魚座のラッキーアイテムは何これ？プリザーブドフラワー。プリザーブドフラワー、何これ？お花の名前かな。ラッキーカラーはネイビーです。続いて4位はヤギ座のあなたです。12月22日から1月19日のあなたです。はい、心身を注げば感謝が返ってくる。そんな温かい交流ができそうな運気です。まずはあなたから周りの人に共感したり同情したりする気持ちが生まれてくるはず。おー、いいですね。そんなヤギ座のラッキーアイテムはフェイスタオル。ラッキーカラーはローズピンクです。おー、めっちゃいいよ。今日持っていきやすいかも。4位だよ。うん、続いて3位はデルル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 デルン、獅子座のあなたです。はい、獅子座のあなた、やりがいを持って物事に取り組むことができたり普段の何倍もやる気が湧いてきたりする運気です。どんな話題でもネガティブな言い回しや言葉は避けて。7月23日から8月22日のあなたです。そんな獅子座のラッキーアイテムはコインケース。ラッキーカラーはホワイトです。はい、続いて2位は水瓶座のあなたです。はい、水瓶座は1月20日から2月18日ですね。はい、視野がぐんと広がったり新しい考え方を発見できたりと人から素晴らしい影響を受けることができる日。憧れや尊敬の気持ちを抱いている人と積極的に関わってみて。
すごい、なんかすごいこと書いてるね。そんな水瓶座のラッキーアイテムは鉛筆。ラッキーカラーはマゼンタです。ちょっと待って、マゼンタって何色？何色？マゼンタ。マゼンタって何色ですか？今日めっちゃいい、本当？待って、全然コメントを見てなかったわ。黒髪すごく綺麗、嬉しい、ありがとうございます。いや本当だよ、1位を見たかったね。デニム色、デニム色、待って、デニム色って何かに見えた。デニム、デニム、デニム、デデデデデデデニムの色、インディゴブルーか。なるほど。持っていきやすいラッキーアイテムの時に限りお仕事休みです。うわー、やっちゃったな。うん、毎回ラッキーアイテム噛み合わない。めっちゃ面白い。はーい、続いて、あ、いきますよ。最下位12位いきますよ。お、インディゴブルーがデニム、デニムね。え、じゃあさ、マゼンタは、マゼンタ、マゼンタって何色？マゼンタ教えて。マゼンタって何色じゃ。マゼンタは何色ですか？マゼンタは赤。すごい詳しいね、色に。ありがとうございます。それでは12位はお羊座のあなたです。お羊座3月かな、3月21日から4月19日のあなたです。そんなつもりはなくても威張っているような印象を与える可能性がある日です。これを防ぐためにもポジティブな言葉を選び、穏やかな話し方をしてください。心がけるといいんですかね。そんなお羊座のラッキーアイテムはインセンス。インセンスって何？ラッキーカラーはオレンジです。羨ましい。はい、続いて1位は、昨日も1位じゃなかった、違う、1位は双子座のあなたです。6月かな、5月21日から6月21日のあなたです。周りに対して親切にするほど、すればするほどあなた自身にも嬉しいことがありそう。たくさんの人との間でお互いに感謝し合う空気が、誰に対しても必要以上に干渉しないこと、大事。そんな双子座のラッキーアイテムは双眼鏡。双眼鏡、ラッキーカラーはパステルイエローです。おめでとうございます。おめでとうございます。だそうですよ。今日の訪問で200回目嬉しい、ありがとう。そう、オレンジ好きなので、オレンジのお羊座は羨ましいですね。ちなみに私は何色かな、カーキですね。続いて天気予報です。あ、いいよ、天気予報しよう。天気予報さ、本当にちょっと何でやろうね。天気予報、天気予報か、難しいな。わかった。難しい、当たるかな。じゃあ行きますよ。続いて天気予報です。待って、続いて空のの適当、適当じゃない、口が滑った、違う、続いては空のの、まあ、天気予報だからね、予報、天気、あ、じゃあ天気予想です待って、天気予報でいっか。
天気予報、サーノンの勘の、サーノンの勘の天気予報です。適当じゃないです、口が滑っただけ。違うから、みんなイノセンス、あ、インセンス、お香のことみたい。え、すごい、調べてくれた、ありがとう。じゃあ行きますね。それでは、心の声が出たの違うよみんな。じゃあ行きますね。じゃあまず北海道、北海道は晴れるでしょう。うん、多分晴れる、晴れるでしょう。でも朝はやっぱり昨日と一緒で、すごく寒いので、暖かい服装とは言いませんが、まあ羽織るものを1枚持ってた方がいいと思われます。はい、続いて、どうしようかな。じゃあどうしようかなとかじゃないねじゃあ青森から関西あたり、関西あたりはまあちょっと晴れでちょっと曇る、曇り時々晴れ、晴れ時々曇りみたいなね、そんな感じです。はい、そんな感じで、あ、でもちょっと雨が降るかもしれないので、折りたたみ傘は必要かなって思います。はい、続いて、中国四国地方、九州のお天気です。中国四国地方、九州地方は どうしようかな、どうしようかなじゃないんですけど、曇り時々雨ですかね。曇り時々雨です。はい、ざっくり、そう、はい。え、関西あたりって、そう、関西あたりで今日はさ、ちょっと縮めたから距離、だって昨日は青森からね、そうそう、今日結構縮まってると思う。そう、いや、って大阪快晴です、もう外れた。いやいや、今から曇るかもしれんやん。そうそう、今から曇るかもしれんから、みんな信じてくださいよ、一生懸命占ってる、予報してる、予想してるので。はい、中国四国地方、九州の天気ですは、曇り時々雨が降るところもあるでしょう。雨かもしれません、ちょっと曇ってるかもしれませんって感じですね。なので中国四国地方と九州の方は傘をお持ちください。長い方の、長い方の傘をお持ちください。それ以外の方は短い傘をお持ちくださいとか言ってさ、土砂降りの雨が関東地方で降ってさってなったらちょっとごめんなさいね。まあ短い傘を持ちつつ雨宿りしてください。はい、大阪から九州に帰るので傘も、あ、そうですね、大阪から九州に帰る方は、大阪は、まあ、曇ってると思うので、あ、曇ったり晴れたりしてると思うので、あんまり雨降んないので、長い傘持ってくるといいですね。長い傘持ってきてください。九州、中国、四国地方にここらお越しの際は長い傘をお持ちください。はい、今から曇るかもしれないって真顔で言う、そのほんまにすごいいや本当に曇るかもしれんやん。そう、みんなとりあえず傘持とうね。土砂降りでも傘持って行ってたら大丈夫ね。確かにね、そうだよね。今起きたわ、ダメだよ、遅刻じゃないか。あ、九州地方、そう、
あ、九州地方じゃない、関東地方はまあ曇り時々晴れってところなので、多分、いや多分じゃない、うん、ま、多分そうですね、曇り時々、うん、晴れってとこですかね。で九州はまあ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 ちょっと雨が降ったり曇ったりにわか雨が降ったりって感じなので、多分あと四国中国地方、はい、皆さんその辺はご注意を。以上、ソラノンの占いと天気予想でした。いや天気予報でいっか、いいねいいねいいね、ソラノンの占いとまあまあかな天気予報でした。はい、荷物が増える、え、ちょっと文句文句、みんな文句え、折りたたみ傘にしておきます。いや絶対長い傘持ってきた方がいい、本当に九州に来るなら。わかんない、あ、でも折りたたみでいいね、移動するの大変だし。長い傘って何、大きい傘、え、そう大きい傘よ、そうよそうよ、そういうことよ、そう文句みんな、そうめっちゃ天気予報は保険かけときますよ。だって天気予報だってね、なんかねいたんですよ前、私の先輩に、天気予報は嘘つきだから天気予報は嫌いっていう子がいて、そうだから私はめちゃめちゃ保険をかけますよ、そう保険をかけますよ、保険をかけますよ。じゃあランキング読みますね、みんなランキング読めっていうので寂しいな。13位はショートさん、12位はナンさん、11位はこうちゃん、10位はピンクのくまさん、9位はひでとさん、8位は和田さん、7位はなっつんさん、6位はドブルプムピングブレイク難しいダリバーさん、難しい、ありがとうございます。5位カラスのカーコさん、4位ドマさん、3位ポクレンパサランさん、2位ヤス1983さん、1位ガズニーさんでした。ありがとうございます。はい、みんなありがとう。はい、それではせーの、ソラノンじゃんけんじゃんけんぽい、パーでーす。今日はパーです。ダブルさん、ごめんなさい、ダブルさんありがとうございます。ダブルさん、ダリバーじゃなかった、ダル、ダブルさんありがとうございます。そう、サロンのね天気予報ならまあ外れても許してくれるよね。サロン雨だって言うから家でのんびりしますね。いや違うよ、あの関東地方は曇りと晴れだよ、曇り時々晴れ、晴れ時々曇りって感じですよ。はい、それでは皆さん今日も頑張ってください。次は12時からかな、待ってます。星集めとカウントよろしくお願いします。あと2日頑張りましょう。バイバイ。こんにちは、前髪が迷子、寄せた方がいいかな、ほほ、こんにちは、こんにちは、ちょっと待ってね、よし、ねえちょっと待って、こんにちは、お待たせしました、見えてますかね、
月さん今日9時半起床でしたって。わ、それはちょっと会見開かなきゃですね。でもおはよう、おはよう、おはようだ。ちょっと待ってね。今からインスタの質問返しをしたいと思います。はい。ちょっと待ってくださいね。はい。そう、少し止めちゃった。ごめんね。みんな、こんにちは。お昼ですよ。起きてますか？インスタのさ、ストーリーで質問を受け付けたところ、なんと、ちょっと待ってください、数えます今からなんと、すごい、約45件ぐらい、50件弱みんなが書いてくれました。ありがとうございます。そう、浩平さんが昨日さ、あのお便り返しとかやってみたらって書いてあって、確かにやったことないと思って、やってみようって思って、そう、あ、待って、そう、入れました。で、今日のタイムスケジュールをまだ貼ってないから、それを今から貼ろうと思いますね。まずビリビリ、うん、多分今日は青で書いたから見えるよ。こんなもんかな。イエス。って感じです。そして今もう一個送った。ありがとう。皆さん、どんどん送ってください。うん。どんどん何件でも送ってください。服めっちゃギラギラ。今日めっちゃギラギラしてる。めっちゃギラギラですよ。近くで見たらわかるかも。伝わんないな、めっちゃギラギラしてますね。それでは早速、この配信は45分までなので、はい、皆さん、45分までの間に、インスタの、ストーリーに質問箱を設置してるので、お便り箱を設置してるので、そちらにぜひ何でも聞きたいこと、何でも質問でも何でも書いていただければ答えます。そう、ギャルソラノちゃん、ギャル、じゃああと5個ぐらい送ろうかな。そうですね、あと5個ぐらい送ってください。ぜひぜひ、順番に答えていきますので、順番にできる限り、はいはい、何個答えれるかってとこでね、来た順に答えるので、そう、結構ね、同じ方が何件も送ってくれたり嬉しいんですよ。答えていきます。はい、まずこっち、どっちから1問目だろう、こっちか、はい、いきますね。え、これすごい、待って、これ何件になったんだ今。246、うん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 、うんふんふんふん、うん、おー、すごい。じゃあ行きます、早速答えていきますよ。皆さん何問答えれるかな、50件弱あるのでね。まずポニテノン、ポニテノンってありがとうございます。このコメントを見てポニテールにしてきました。見てますかね、見てないですかね。ポニテノンにしました。はい、ありがとうございます。
続いみんなさポニーテール好きなのかな。ポニーテール好き、みんなポニーテール好きですか。まあ、可愛いよねポニーテール。ポニーテール好き。なんかさ今日服ピンクでアイシャドウピンクだからなんかちょっとあれだね。はい、好き、本当に嬉しい。じゃあ続いていきますよ。日々充実させるために何が必要だと思いますか。はい、待って、前髪下ろしで、前髪ありで下ろしてるのかなり好き。嬉しいね。巻き巻きが好き、ツインが好き。おー、ハーフアップいいですね。おー、ポニーテ可愛く見える。ポニーテ似合う、本当に嬉しい、ありがとうございます。ピンクにちなんでピンクのシュッシュつけました。はい、日々充実させるために何が必要だと思いますか。2問目いきますね。これはやっぱりなんかね、私は旅行とか行くときは昨日も話したようになんか行き当たりばったりが結構好きで、お友達と遊ぶ時も行き当たりばったりが好きやから、なんかここ行こうとはなるけど、ここでこのお店に行ってこのお店に行ってこのお店に行こうとかは決めんとよね。そう、正直決めんくて、行って決めるから、行ってその時の気分で決めるから、あまり計画をめっちゃ立てるのは、立てて行動するのあんまり好きじゃないというか。けどでもね、これだけは違うんですよ。旅行とかそういうのは遊びは違うけど、一日を充実させるために何が必要って聞かれると、計画を立てることが必要。こう計画立てて、なんかね、朝は立てて大雑把にっていうか、大まかに、そう、大まかにだ。大まかに、朝はお散歩に行って、お昼はお仕事をして、夕方はここに行って、夜は映画を見ようとか、なんか何でもいいから、やりたいことをいくつか決めて、それを一つずつ達成していくと、なんか一日が長く感じるというか、なんかね、一日が長いように思えて、いろんなことできて、なんか、ああ幸せってなります。なんか朝のことがもう一週間前のように感じるみたいな感じが私は好きやったよ。そう、だから大まかにこれとこれとこれをしたいっていうのを決めて、それを一つずつやるとめっちゃいいと思う。ちなみに昨日とか一昨日とか私そんな感じやった。昨日は朝配信をして、トレーニングに行って配信して、そこからこう配信をしようみたいな感じですね。だから昨日は午後に配信を入れてたと思うんですけど、そうとかね、そう、なんか午前中お友達と遊んで、午後は映画を見て、夜はなんちゃらをするとか、まあ何でもいいの本当に。お散歩して、お仕事して、映画を見てお仕事をするでも何でもいいです。大まかに決めるとめっちゃ良きと思われます。充実するよ。そう、めっちゃ前に感じるくらいがめっちゃいい、ちょうどいいし、私は結構予定が詰まってる方が好きなので、なんか一日お家におるよりもちょっと外に出たりするのが好きかな。はい、続いて、最近食べた一番美味しいアイス。おー、いいですね。これはね、ある、これはあるぞ。それは、待って、
それこそあれですよ。ああ、いやいや、うん、これも美味しかったけど。うん。あの、ストーリーの質問箱に設置したビトのアイスが、あのですね、羽田空港にありまして、飛行機に乗る前にね、飛行機が、ちょっと前に乗った飛行機が、バスサテライトから出発する、飛行機で、サテライトのところに、あの、アナフェスタがあって、ANA フェスタが、アナフェスタがあって、アナフェスタのところに、アイスが売っちゃって、見つけて、わーって思って買って、乗る前に食べました。これはちなみに、バニラ味です。バニラ味。うん、そう、うん、保安検査後ですね。保安検査後だから飛行機に乗らん方はもう普通にこのビトのビトビトでいいのかな、これ分からんけど、この VITO のお店があるからお店に行って食べればいいと思うけど、そう、チョコミントも好き好き。では続いていきますね。習慣を、あ、間違えた。運動を習慣化する秘訣ありますか？もうこれはね、これだけは毎日するぞっていうのを、決めること。例えば、まあ、運動って書いてあるからあれやけど、まあ、例えばね、腹筋を1日20回するぞとか、それかもそれでもお家じゃ続かんよって方だったらジムとかトレーニング行くのが一番いいと思う。お家じゃやっぱりさ続かんじゃん、続けられることと続かんことあるやんね。ラウンジで無料でジュース飲みまくってます。いいね。早めに保安検査進めてゆっくりする時間好き。あ、わかるわかる。アイス見つけると買っちゃいますね。人生なんか1回目ですよ、しかもまだ20歳。そう、決めてもずっと続かねえな。そうそうそう、それはやっぱりもうジムかトレーニングに行くしかないですね。しかも自分に合ったところね。うん。続いて、お洋服どこで買ってますか？お洋服は、最近だと、なんか東京に行った時に、お仕事で東京に行った時に、ちょっと時間があった時とかに、買いに行くか、あ、でもネットでも買ったりするし、普通に、一人でとか、マミーととか、お友達とお買い物に行った時に買ったりもしますね。うん、なんか可愛い系だと、そうやな、ヘザーとか好き。かっこいい系やと最近ジーナシスとかめっちゃ好き。ですかね。って感じです。はい、続いて、おー、いいね。美容院選ぶポイントは？そう、美容院は本当にめっちゃ難しいと思う。だってしかもさ、美容院って東京とか、まあまあまあ、どこでも、どこの県に行ってもそうやけど、あのさ、美容院って多いやん、めっちゃ。美容院。数が多いから、そもそも。そもそも数が多いから、めっちゃ難しいけど、私はホットペッパービューティーで、検索して、
と美容室をね検索して、あでも私はまあ決まったところにしか行かんちゃけど、でも東京とかで、まあ、東京でも美容室行ったことないな、美容室には行ったことないけど、まあネイルは行ったことあるんですよ。そう、まあ、とりあえず美容院を選ぶコツだから、コツっていうかポイントは、あでも私が最初選んだ時のやつでいい、私がホットペッパーで美容院選ぶときにすることは、なんかさ、ホットペッパーってさ、こうスタイリストさんのお顔とか建物の外、外観とか建物の中身、お店の雰囲気わかるやん、なんか映ってるやんか、だいたいなんか椅子とテーブルとなんかお店全体の中のそう雰囲気とか見えるから、私は外観、お部屋の中のなんか雰囲気、なんか可愛さとか、なんか私海とかめっちゃ好きやから、そういう系が入ってたりとか、なんか自分の好きな雰囲気っぽいなって思ったとこ選んだりとか、スタイリストさんもうだってさ、腕なんてわかんないから、あと値段、金額と美容院の中のこの写真のそうあれとスタイリストさんも見るっちゃけど、でも特に、そうだね、この3点かな。この3点以外にある他に。いや違う違う違う、海の見える美容室とかじゃない、そういうんじゃないよ、そうじゃなくて、そう、あと場所、場所、自分が行きやすいかどうか、そうわざわざ遠くに行く必要もないと思うし、そう自分が行動するついでにとか、例えばね、例えばじゃあ渋谷でいいや、渋谷に今日買い物行くぞって思うなら渋谷で探せばいいと思うし、あそう、内装、そう、あ私評価とコメントぶっちゃけ読んでないですね、口コミで選ぶ方多いじゃん、私口コミ本当に見ないかも、あんまり見らんかも、多少は見るけどめったに見らんから、本当に写真で決めてる、写真と金額と場所、これがポイント。あとなんかそう、なんか内装がめっちゃなんかなんか自分の好きな感じじゃないなとか思ったりとか、なんかこんなこと言っていいのかな、店員さんがめっちゃギャルっぽいとか、なんだろう、とかそういうのもあったりとか、あとスタイリストさんの、あねこれいいと思う、これで選ぶのめっちゃいいと思う、スタイリストさんの何年目っていうの、何年目みたいな、美容師になって何年目みたいな書いてあるやん、歴、ああいうのも長ければ長いほど、まあでもこれ関係ないか、関係ないね、だって新人美容師さんでも絶対上手やもんね。私口コミは見らんかな、あ口コミめっちゃ見ちゃう、本当逆やんね、そうだって口コミってやっぱ人によって感じ方違うし、まあでも大事だと思う、見るのは。でも食べ物とかだったら口コミ見るからね、やっぱそうだね、あそうね、あーわかる、そうなんかお姉さんが可愛かったりすると選んじゃうよね、わかる、一緒。はい次いきます、はい次いきます、45分なのでね、はーい、こんにちは、サラノン。
ソロ曲、ソロで歌いたい曲は何ですか？これはズバリセブンスコードと泣きながら微笑んでです。はい、続いて小学校の頃の一番の思い出は、小学校の頃の一番の思い出は修学旅行、修学旅行、初めて行った小学修学旅行と、お昼休みかな。なんかお昼休みめっちゃ好きで、小学生の1年生の頃は落ち葉でベッドを作って寝っ転がったりしてました。あと泥団子を作ったりとか、あとなんか中学年になると平行棒でこうやってなんか一人鬼決めてシューってやって、平行棒って2本あるからこれを行ったり来たりするので、足ついたら鬼になっちゃうから足つかんように行ったり来たりして、でも鬼がこうやって鬼さんがこうやって平行棒こうするときにお尻に当たったら鬼交代みたいな遊びしたりとか、ジャングルジムから飛び降りたりとか、え、まあ、飛び降りるといったらちょっとあれかもしれないけど、ジャングルジムから飛ぶみたいななんか徐々に高くしていってどこから飛べるかみたいな、で一番上から飛べたらすごいみたいな、一番上から飛べるようになるようにめっちゃ練習してました。毎日毎日お友達と、高学、これは高学年になったら、あのそう、毎日昼休みで飛ぶ練習してました。え、そう、本当に飛ぶやつで足ジーンってなってめっちゃ痛いとかなってました自分のせいきっと。そういろんな遊び考えるのよね。野生そう、結構ね、ジャングルジムのあのなんだかよくわからないわけ、そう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 、めっちゃ飛び降りてました。なんかさ、でもね、飛び降りるのって怖いの、あのジャングルジムから飛ぶの、飛ぶって怖いの。だから最初は怖くなくて低いとこやったね、飛べるけど徐々に高くなっていくにつれて怖いから飛ぶまでに時間がかかるんですよ。ちょっと待ってね、ちょっと待ってね、今から飛ぶかなとか言って、そうそんな遊びをしてました。続いてAKB に入りな、入らなかったら何に入りたかった？じゃあこれはアイドルとか芸能界を選ばなかったらっていう風にして考えるね。私でもね、めっちゃいろいろ憧れたから、最初は、一番最初は保育士さんになりたいって思ってる時があって、一番最初というか小学生の頃で、中学生になったら医療関係に就きたい、違う、そのアイドル以外で考えたらね、アイドル以外で考えた時はそうだった。そうで、その後はキャビンアテンダントさんになりたいって思った時もありました。そんな感じですかね。だからそのどれかについちゃったかな。あ、でもお医者さんじゃないよ、医療関係って言ってもそう。続いて AKB で一番好きな曲は前しか向かねえです。こんにちは、サロンの劇場デビュー心待ちにしてます。こんにちは。そう、劇場ね、早く立ちたいんですよ、私も。そう、なんかさ、やっぱ同期の子が2人そうデビューしたから、私も早く出たいっていう気持ちがより強まるし、なんか焦っちゃうしって感じなんですけど、そう、まあ焦らず自分のペースでというか、まずはね、レッスン受けたいですね。そう、早く私も劇場デビューしたいっていう気持ちはすごく強いので、
ただまだ4曲しか振り入れしてないですね。あ、本当？折り紙できるしって。確かに向いてるかもね。でも小さい頃は折り紙苦手でしたよ。上見空のちゃん公演をやるとしたらアンコールは何にしますか？あー、アンコールは一番大好きな前しかもカレーを一発目に入れて、なんかアンコールってさ、だいたいさ盛り上げて落とすやん。盛り上げて落とすというか、しんみりさ、しんみりして終わるみたいな。いや、そんなこともないか。盛り上げてしんみりして、盛り上げて盛り上がって幕閉じるとか、いろんなパターンあると思うけど、私は前しかもカレーで盛り上がってと夢の川を歌いたいですね。夢の川を歌いたいかな。キュウイありがとうございます。で、そのあーそうだね、そんな感じですかね。続いて、お話ししたい先輩は誰ですか。これはね、同じ、なんかね、恐れ多すぎて本当に話しかけられないんですけど、ゆきりんさんに話しかけてみたい、一度は。そう、めっちゃ加入当初にちょっとだけお話ししたとかじゃないけど、なんかちょっと会話したぐらい、あとは挨拶ぐらいなので。そう、同じ誕生日だから、一回お話ししてみたいです。そう、ただ恐れ多すぎてお話できないですけど、今月はたくさんサッカーの日本代表の試合がありますが、見ていますか？ごめんなさい、見てないです。最近本当にさ、野球にハマってるんですよ。野球も最近でも言って見れちょらんけど、昨日勝ちましたね。そうでもサッカーは本当に私はスタジアムで見てみたいっていうのがあるから、何でも私生で見らんとハマんないんですよ。そうだから、サッカーも生で見てハマりたいですね。生で見たらハマるかもね。はい、続いて、やってみたいバイトは。やってみたいバイト、カフェ、ケーキ屋さん。やってみたいバイト、何があるかな。カフェ、ケーキ屋さん、あと何してそうですか。そこら辺ですかね。なんかおしゃれなバイトやってみたい。お花屋さん、あ、確かにいいかも、楽しそう。なんかちょっと花があるような、あれがいいです。ところでバイトしてみたいです。可愛いところでやってみたいかな。おしゃれなところ。これから始めたい趣味にしたいことはありますか。これから始めたい趣味にしてみたいこと、ちょっと待って、これは挑戦したいことでいい。挑戦したいことで言うと、あ、確かに海見えるカフェいいね。ケーキ屋さん、待って、カラオケ屋さんでお片付けに、お届けついでに乱入してたら面白すぎる。趣味にしたいことっていうより、挑戦してみたいことはサーフィンですね。でもなかなかきっかけがないとあれだけど、サーフィンですかね。いつかやってみたい。はい、 I from Indonesia。 カナルカナマスラナー、口からミスラナー、 Twitter& ショールームフォローミー、テレマカシー。そうね、そう、見てみたいでしょ。私もやってみたいんですよ。続いて、ショールームイベントお疲れ様です。ありがとうございます。ソラノンは
兄弟いらっしゃいますか？います。お兄ちゃんがいますよ皆さん。お兄ちゃんがいます。はい、年の離れたお兄ちゃんというか、そんなに離れてないけど5個ぐらい、5個離れてます。5個4個。うん、何語かし分かんないけど喋れるのすごい。インドネシア語ですね。え、でも全然これしか喋れないから安心して。うん、続いて、膝くすぐられるの苦手ですか？どういう質問ですか？あ、苦手です、普通に。はい、続いて、ずっとジャイアンツのファンなのって。そうですね、逆にジャイアンツさんしかわかんないっていうのが一番ですね。うん、好きです。うん、お、わさっぴさん間に合ったって今インスタの答えてます。続いて、好きな憧れの先輩っているのって。これはズバリ大島優子さんですね。うん、大島優子さんに憧れてます。はい、続いて、サロンクッキングが見たい。サロンクッキングですね、いつかやってみたいんですけど。そうですね、いつかやってみたいですね。まあ、そのいつかお待ちください。うん、好きな楽曲は答えたので、サラノンにとって19年組とは家族のような存在、なんか安心できる居場所ですかね。安心できる居場所、心許せる場所ですね。はい、AKB メンバーとして成し遂げたい夢はありますか？え、これはいっぱいあるけど、これはひよかとの配信でも言ったけど、やっぱり私は今宮崎県代表のメンバーなので、料理できるのって、私ハンバーグ得意ですよ。こう見えても宮崎県代表なので、宮崎の番組に出たいのと、あとラジオ持ったりしてみたいのと、イベント、コンサート、地元ですることです、宮崎で。うん、そうですね、それがまあ一番。あと観光大使になることが宮崎代表のメンバーとして成し遂げたい夢です。まあそれ以外にもでも夢はいっぱいあります。うん、はい、そらのちゃんは紫陽花は好きですか？カレーパン、コッペパン、ピザパンは好きですか？めっちゃ面白い質問、面白いね、ありがとうございます。紫陽花、そう、紫陽花さ、最近ね見たんですよ。そう、もう梅雨かなって思いました。なんか紫陽花見えると6月だっていう感じがすごいするから好きですね。好きっていうか、なんか6月を感じさせてくれるお花だと思います。はい、あ、冷や汁も得意ですよ。カレーパン、コッペパン、ピザパン好きですかって。カレーパン、コッペパン、ピザパンはあんまり食べんけど好きですよ。はい、でもあんまり食べない、あんまり食べんし、あんまり選ばないパンですかね。でもたまに食べるとめっちゃ美味しいってなるやつじゃない、これは。男性好きそう。うん、はい、地元宮崎でのお仕事、どんなことしたいですか？さっき答えたので。いつも元気もらってます。優しいね、優しい、ありがとうございます。レッスン大変だろうけど、そらのらしく頑張ってねって、優しい、ありがとうございます、頑張ります。優しい、ママかな、ママなのかな。うん、
カレーパン定期的に食べる。うん、わかる。カレーパン定期的に、なんかちょっと開けて食べると美味しいよね。ピザも。うん。だからお店の、この人気なものとかあるやん。ここはカレーパンが美味しいとか。そういうのだったら買っちゃうよね。わかる。好きな男性のタイプは、それはファンの皆さんです。続いて、お昼ご飯何食べるの？お昼、あ、待て、俺は配信までにチャルメラの宮崎辛麺食べるって決めてんねんって。嬉しい。私も辛麺食べたい。いいね、辛麺早く食べたいな。私の今日のお昼ご飯は、あ、でも今日のお昼ご飯はね、今日のお昼ご飯はまだ決めてないですね。はい。もう高野豆腐は食べるって決めてます。高野豆腐と何だろう、まあ決めますよ後で。はい。待って、アイドルの模範カートありがとうございますって かかんねよ。はい。でもさっきちょっとクリームパン食べました。私が今唯一食べれるパン、クリームパンとメロンパン。サーノン大好き、ありがとうございます。スキピです。続いて、サーノンは散歩が好きやけど歩数は管理してる？いつも何歩ぐらい歩いてるの？ねえ、そう本当にもったいない、本当にもったいないと思うけど、歩数さ、多分ね、アプリずっと開いちゃうと私のやつは数えてくれないんですよ。だから数えられてないですね。はい、もったいないことをしております。そう、高野豆腐のあのなんか好き、わかる食感ね。私も好きです。1から18までの中で好きな数字3つ教えて。 OK です。1から18でしょ、わかった。7、15。いや待って、どうしよう。7、15、18とか。 iPhone に搭載されてるやつケアだったら勝手にやってくれ。え、本当に？え、最高じゃん、最高じゃん。はい、そんな感じで数字は白、黒、赤、青、黄、緑、オレンジ、ピンクの中で好きな色2つ教えて。うわー、迷う。これは赤とオレンジっていうか、オレンジとピンクっていうか迷いますね。うーん、赤とオレンジで。はい、続いて、あ、これ馬か、お馬さんね。なるほどね、当たりますようにだね。はい。ファミマの生カヌレケーキ食べたって。あー、ゆりなさんが食べてたやつですか。食べてないですね。おいしそう。得意なお料理はズバリハンバーグです。はい。インスタやツイッターで宮崎の名産品や特産品をいろいろ紹介してください。します。今日はちなみに、あのライオンヤの写真を、あげてなかった写真をまた出しました。あー、でも青も好き、色だと、うん。めっちゃ行き来してごめんね。今バイクがまたブームになっていますが、空のバイクの免許取りませんか。いや、バイクの免許めちゃくちゃ取りたいです。はい、めっちゃ取りたい。そう、1年前から思ってますね。寝る前はパジャマで寝てるの、パジャマで寝ます。はい、あと4分しかない。50キロ以上の重りをせるって、さらちゃんめっちゃマッチョ。マッチョじゃないよ。それね、でもね、本当に、でもあれ100キロまで多分あると思うから、え、絶対できるよ。みんな絶対できる。50キロは余裕でみんなできてますね。あの、押すんですよ、足の力で。
ソン。トレーニングで主にどこを鍛えてますか？でも昨日は有酸素がメインだったのであれですけど、でも体力をつけたいくてやってるから、そうですね、体力と姿勢とかだから、まあでもさ、有酸素だから足使うよね普通に。そう、ライオンインはね、思ったより、まあ、そうなの、そう思ったよりリアルなの。そう、私のことは好きですか？私は好きですって。待って、答えないでねって答えちゃった。好き、大好きだよ。うん、あ、これでラストだ。皆さんありがとうございます。全部答えれました、大体。ありがとうございます。ちょうどいいね。これまたする、私。また違う質問してね、みんな。ぜひ。また絶対します。ってことで、ランキングを読みたいと思います。時間あるかな？あるね。13位は、こうちゃん。12位は、あっくんは広島県民さん。11位は、なんさん。10位は、ピンクのくまさん。かわいい名前。9位は、ひでとさん。8位は和田さん。7位はわさっぴさん。6位はひがっちさん。5位はどんまさん。4位はかず兄さん。3位はやす1983さん。2位はカラスのかあこさん。1位はあーさんさんです。ありがとうございます。ちょっと待って、皆さんギフトもたくさんありがとうございます。ありがとう、みんな。ぶっちゃん、ハートありがとう。カラスのかあこさん、レインボースターありがとう。ゼロさん、お花ありがとう。ひがっちさん、かわいいさくらんぼありがとう。かず兄さん、いいねありがとう。お、あささん、くまたわありがとうございます。今気づきました、くまちゃんがさっきいっぱい来てて嬉しかった。くまたわありがとう。せーの、ありがとう。カラスのかあこさん、レインボースターありがとう。リボンさん、ハートありがとう。お花もありがとう。やす1983さん、レインボースターありがとう。カラスのかあこさん、かわいいさくらんぼありがとう。わさっぴさん、アイスクリームありがとう。皆さんありがとうございます。それではじゃんけんしましょう。せーの、そらのじゃんけん、じゃんけんぽい。今日はパンの日なのかな。パーでーす。それでは皆さんありがとうございました。時間でーすって、剥がし、ありがとうございます。それではバイバーイ。あー、いた、あった、いた。こんにちは。イエイイエイイエイ。テロップが開きます。おたがと、で、よし、やろう。今日もやってみようって感じで、今日もスポーツスタッキングやろうと思います。目標ですか？目標はね、そうやな、難しいね。15秒。そうね、昨日16秒で終わっちゃったのでね、15秒いきたいなってふうに思ってますので、皆さんよろしくお願いいたします。今日も頑張りましょう。よしよし、昨日から練習したの。昨
きながら練習してません練習してない。あのこの配信とともに成長しようと思うので、私は今回は、そう、配信とともに成長しますね。ペリアーク頑張ります。でもね、これ1秒をね縮めるのにね、めっちゃ時間かかるの、このスポーツって。するよみんな、スポーツタッキング、せーの、うん、頑張ります。はい、頑張ります。そう、この配信を見ることで私の成長が感じられるかと思われます。はい、そんな配信となっておりますので、皆さんご覧ください。ではレッツゴーYouTube みたい。ではレッツゴーYouTuber っぽい。今からやりますよ。これは、あ、そう、今日初めて来た人のために、このスポーツスタッキングというスポーツはですね、あの紙コップを積み重ねたり崩したりして遊んでたアメリカのカリフォルニア州かな、どこだったっけな、まあどっかのアメリカの方がの子供たちの遊びを見て、それから生まれたスポーツです。この穴の開いたカップを積み重ねたり崩したりして様子を争う競技となっておりますので、皆さんドヤ顔スタッキングを見てきました。嘘やろ。はい、お水でも飲みながらゆっくりご覧ください皆さん。はい、てっぺんとかしか見れないから、あと音しか聞こえんかもだけど、ぜひ温かい目でね、温かい目で見守っていただけたら私は嬉しいです。あ、ほぼ1年ぶりって、昨日、いや1年ぶりじゃないです。なんかたまに定期的にやってますよ。でも昨日めっちゃ久しぶりにやりました。もう45分までなので皆さん覚えていてくださいね。説明うまくなってきた。本当？説明ちょっと毎日やったらうまくなるかなはい、やります。45分までなのでね、早速いきたいと思います。まずは、まずは準備運動。まずは準備運動スタート。感じでやるんですけれども、これラスそうね、まずは333をね、こういう感じに組み立てるわけですよ。これを2つ両側に作るのと、これはどうやって持ったっけ、昨日こういうのを作って、こういうのを作って、でこれをね、これ崩すわけですよ。はい、そしてその後66、さっきのここのこのピラミッドをね、このピラミッドを2つ作って崩して、最後は10個でピラミッド作って崩して終わりって感じですかね。はい、ではもう一回いきましょう。次からタイマー測ってみる。いきまーす。レディーゴー。16秒。やっぱ16秒なんですよね、難しい。
この壁、この壁は難しいのです。リセット、もう一丁いきますよ。あ、はい、こうやって倒れることもあるんです。皆さん、はい、そうだよ、15秒って結構大変なんだよ。みんな、みんなさ、やったことある？スポーツタッキングやったことあります？ないですか？ないですって、正直、正直私がさ、隠し芸やった時に私と一緒に始めたよって方、おらん？いたらめっちゃ嬉しい。ないないよね、そりゃそりゃないよ、多分やったことないよね、みんな。ないです、みんな正直ないです、ないよないないですめっちゃ正直、みんなないじゃん。あるって言ったらもう握手したいね、嬉しくて。うん、ってことでね、行きたいと思います。皆さん、売ってる場所がない。確かに見たことないね。ネット、気が向いたら始める。それはもう始めないパターンですね。ダメです、気が向いたらはもう絶対にやんないっていう理由ですね、意味ですね。それでは行きます。うまくいってない、ガラスのコップしか持ってないんでじゃあサピさん、いいよ、お家にあるガラスのコップでやってみよう。全部割れるジャグリングならすごっ、さすがだね。ジャグリングはできん。そうね、推しを信じ、そうね、そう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 ね、推しを、そうですね、信じます。じゃあそれでは行きたいと思います。17秒、全然ダメじゃないか。そうね、紙コップでもできるかもやけど、紙コップってさ、こんな感じになってる後ろ、どんどん攻めていくか。そうだね、そう、少しでもね引っかかるとこれダメなのよ、本当に。だから皆さん集中力を私にください。泣きたい、泣きたいよ。いきまーす。いきます。うん、なんてこと。ブン、よし、攻めます。するんだ。17秒、17秒だった。17秒、17秒だったよ。
そう、一回練習しよう、練習、練習しよう、みんな、うん、練習しよう、練習、練習、何事も練習がつきものだからね。いや、この人マジさ、6個のあれがダメなんだよね。ですか。まあまあ早かった。まあまあ早かった。暑い。めっちゃ暑い。スポーツスタッキングって暑い。レアリーキュッ。マジシャン、待って、マジシャンじゃない。ありがとうございます。でも。YouTube 見てコツを研究したりしないの。あー、それはね、1年前はしてました。2年前始めた頃はやってました。毎日スポーツスタッキングの動画を見て、あ、私ね、説明書じゃなくて動画を見てね、あの並べ方から学んだので、最初はね、並べ方すらもわからんやったよ。どうやって並べるとっていうとこから始まってできるようになったものだから、最初はね、全然できんよね。確かに考えてみたら、ちょっとすごい、ちょっとすごいね、なんか成長するもんだね。スポーツスタッキング、このカップに育てられました頑張ります。なんか10秒以内にできるようになりたいな。10秒以内にできるようになりたい、いつか。この調子じゃできませんね。今の時代便利になったよねって、俺もけん玉動画見て勉強した。すごっ。確かに10秒は厳しいか。さすがに10秒は厳しいのかな。確かに上手い人は何秒くらいの、上手い人めっちゃ数秒。ちょっと待って、説明書にさ、なんか書いてた気がする。前やっちゃった時さ、めっちゃ早かったよね。私結構いい記録出してた気がする。13秒とか11秒とか、何秒だろうね、何秒やろう。待って、なんかさ、この説明書にさ、なんか書いてる気がする。ちょっと待って、ちょっと待ってね、みんな。これラストってどの形？11、10。うん。はいはいはい。崩して。いや、書いてないねん。あー、自己テスト、どれだけ早くか。あ、あ、ある、書いちゃう。あのね、333スタックが初心者の人が10秒で、慣れた人は6秒で、早い人は4秒以下で、世界レベルは3秒以下らしい。ちょっとやってみる。ちょっとやってみる。333でしょ。333。私333やりたい。はい。333。でもこれボタン押すタイミングがな。これボタン押したらさ、絶対ダメだよね。
やってみよう。4秒。みんなちょっと数えて、みんな数えてみて。じゃあみんなが1回、多分時差あるから難しいけど、1回数えてみて。じゃあ1回だけ、それであまりにもあれだったら私が測るけど、私でも1秒ぐらい時差ある。いい？これ何秒時差あったっけ？12秒くらいあるよね。でも時差あるけど数えてみて。え、時差あってもさ数えれるよね。ね、数えれるよね。返事が遅いぐらいでどうだろう。じゃあみんな行きますよ。数えてください。あ、ストップウォッチしてください。あ、ストップウォッチして、ストップウォッチしてほしい、ストップウォッチしてほしい。あ、じゃあ星集め終わってない、あ、終わった方、3周終わった方、3周終わってないか、まだ3周終わったよって方がもしいらっしゃったら、ストップウォッチしてください。スタートと、最初スタートやけど終わりははいっていうので、はいで止めてね。超わがまま。じゃあ行きますよ。スタンバイ OK、 ありがとう。じゃあちょっとスタン練習させて。よし。あー、緊張する。じゃあ行きます。よーい、スタート。あ、待って、もう一回めっちゃ測り直させてしまうかもしれんけど。じゃあ行くよ、みんな。いいですか？行きまーす。よーい、スタート。あー、もうダメ。はい、もう一回。めっちゃ練習に付き合わす女みたいになってる。じゃあいきますね。いきますよ。よーい、落ち着いて。ちょっともう一回やっとく。よし。何やってんねんって言われた。じゃあ行くよ。よーい、スタート。はい、どうですか？何秒だろう。お願い、お願い。3秒。え、嘘でしょ、嘘でしょ。3.43.44。え、そこらへん、すごっ、すごくない？ちょっと待ってよ。すごくない？初心者は10秒、慣れた人は6秒、早い人で4秒以下、世界レベルは3秒以下だって。え、私早い人に入る。もうちょっと頑張ったら世界レベルいける。すごい、え、すごい、すごいね。結構早かったね。え、すごっ。世界レベルいけるかもしれん。ちょっと2秒目に3秒以下でできるようになる。ちょっと全然早い人、本当に。じゃあちょっと私世界レベル目指すので、世界レベル目指すので、皆さんたくさんストップウォッチ測ってください。ストップウォッチお願いします。で、いいね、これストップウォッチファンの皆さんにお願いした方が早いわ。世界のソロノになれるかな、なれるかな。緊張しなければなれる。
無理だよ絶対。こんなこと言ってるけど絶対無理です。世界の人すごいからね。それではいきますよ。そうだよ、押すタイムが入るからちょっと 0.5 秒ぐらいはプラスにならないといけないんだよね。よし頑張るぞ。じゃあいきます。よーいスタート。ダメだった、ダメだった。だからはいっていうの忘れた。はいっていうの忘れちゃったけど絶対4秒いった。もう4秒いっちゃった気がする。ロスタイムあった。だよねだよねだよね。3秒8な。そうだよね、そうだよね。ちょっと失敗するとすぐいっちゃうからね。本当に世界の壁はすごく高い。じゃあ行きますよ皆さん、どんどん測ってください。何やってんねんの、怒られた。じゃあ行きます、じゃんじゃん測ってください。攻めますここから。よーいスタート。やり直し、やり直し、行きますよ。落ち着け落ち着け。よーい、もう本当にダメ。じゃあ行きます。ちょっと一回やっとこう。よーいスタート。いかがですか？測れたかな？測ってくれた人いたかな今。3秒36。本当に？本当に言ってる？嬉しい。ちょっと早くなった？ちょっと早くなった？みんなさ本当に測ってくれてるっちゃね。嬉しいよ。じゃあ次いきますよ。いきます。みんなで測るとばらつく。確かに。でもみんなで測ってくれた方が、あ、だいたいこの時間やっちゃってわかるからいい。よき。それではいきたいと思います。レディゴー。どうですか？どうですか？3秒30。上がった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 。だいたい3秒3くらい。よっしゃ。3秒28がいる。やった。3秒4。いいね、いいね、いいね。じゃあ次行くよ。レディーゴー。もう一回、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 もう一回。リセットしてください。それではいきます。レディーゴー。ダメ。集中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 。ありがとう、星投げカウントよろしくお願いしますって。ありがとう。いくよ。レディー、レディーゴー。ノンノンノン。レディーゴー。ダメ。はい、もう一回。レディーゴー。はい。どうですか？ダメだー、ダメだー、落ちた。遅かった、やっぱ遅いね。
なんで？なんでなんだ。じゃあ行きますよ。よーいスタート。はい。どうですか？どうですか？ゆうぽよってありがとう。3秒39。おーいいですね。じゃあさ次さ、じゃあまあこれは早い人レベルだったということで、次はうーん363363でやりたい。363363か。じゃあ363でいきたいと思います。363は初心者が15秒、慣れた人が7秒、速い人は5秒以下、世界レベルは 3.5 秒以下となっております。初心者は15秒、慣れた人は7秒、速い人は5秒以下、世界レベルは 3.5 以下です。これはね、確か私は遅かった気がするな。363がねきついんだよ結構。え、そう、初心者とね慣れた人のさ半分だよ。半分だよ。でも私この初心者の15秒に2秒足したら全部終わっちゃうもんね。確かに10秒目指そう。あ、いいねいいね。10秒目指そう。じゃん、10秒目指して頑張るぞ。それでは行きたいと思います。皆さん測ってください。それでは行きますよ。じゃあ行きますね。じゃあまず練習させてください。はい、行きますよ。よーいスタート。間違えた。よーいスタート。ダメですね。いきます。待って、それでは行きたいと思います。レディーゴー。それではもう一回行きたいと思います。レディーゴー。はい、お願い頼む。4秒91。え、本当に？え、待って、4秒91。すごくない？え、4秒91、2人おるから4秒91だよね。嬉しい。やっぱ早い人になるのか。4秒91だから。世界レベルは遠いですね。とてもこれは。遠いですね。え、1.5 秒も縮めなきゃだ。きつい。すごいね。じゃあもう一回測りましょう、皆さん。いきますよ。よーい。どん。ノー。よーい。はい。どうですか？予想以上に早かった。嬉しい。多分今の5秒いった気がする。5秒になっちゃうじゃん。4秒47。本当に嬉しい。4秒47だって。近づいてきた。
4.4 ってこと、 4.47 ってことはさ、あと1秒縮めればいいんでしょ。できる気がしてきた。頑張ろう。じゃあもう一回いきたいと思います。よーいと、ノー、よーいと、はい、どうですか。これ大会ではでも自分でボタン押してさ、自分でさアウトをさんといかんからね。そう、測れんやった。そうだよね。4秒59がいらっしゃる。嬉しい、ナオさんありがとう。4秒59、やっぱデッチ秒か。え、すごい、4秒59、多いから。4秒59だ。じゃあ行く。じゃあもう一回行く。よーいスタート。あ、測れてる、みんな。行くよ、よーい大変。待って、この座り方ダメだわ。おくしょ、はい、じゃあ行きます。よーいスタート。よーいスタート。はい、遅かったかな。4秒85、遅っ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 。4秒72、遅いね。難しい、難しいんですよ。次5時40からか。本当に難しい。いくよ、もう一回。レディー、ノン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 、レディダメだ。もう一回、よーいスタート。持ち上がんなかった。いきます、よーいスタートなんで、なんでできんと、なんで、よーいスタート。どうですか。待って、落ちてきた、やばいじゃん、集中力欠けてるね。よーい、いきますよ。待って、練習しよう。練習する。よし、じゃあ行きたいと思います。よーいスタート。あー、ダメ、もう一回。よーいスタート。もう一回練習させて。
ですか。今も早かったじゃない。別れた方いる。別れた方おったかな。ダメじゃんね。ダメじゃん。じゃあ行きます。用意スタート。用意スタート。はい、お願いします。4秒46。4秒46、ちょっと早くなった。嬉しい。早くなった、早くなったね。頑張ります、頑張ります。もう一回測ろう。じゃあ333って測ろう。333、これね、いきたいと思います。それではいきましょう。スタート、よーい、スタート。はい、お願い。どうだろう。 3.44、 やっぱ惜しいんだね。3秒後に。じゃあもう一回いきたいと思います。それではいきましょう。よーいスタート。 NO。 よーいスタート。あーダメ。よーいスタート。あーダメだった。もう一回。よーいスタート。お願いします。疲れてきちゃった。3秒48 3秒44、すごい。でも頑張った。じゃあ363を測ってください。それではいきたいと思います。ちょっと練習しよう。それでは行きましょう。よーいスタート。あお、ダメだった。よーいスタート。はい、これ何秒が世界とかないのって。ね、世界レベルは333が3秒以下で、363が 3.5 秒以下。 4.875.21。 すごい。もう一回。よーいスタート。待って、よーいスタート早かったよね、きっと。ね、いきます。よーいスタート。はい、ちょっとロスタイムあった、ロスタイムあったけど、そうそう、ランキング読まなきゃだよね。
4.91。 いやもう一回やりたい、それはもう一回やろう。よーい、スタート。頑張ります。また、あ、終わりが分からなかった。そうだよね、ごめんごめんもう一回やろう。みんな音でさ決めた方がいいのかな、どうなんだろうね。いいか、じゃあとりあえずランキング見たいと思います。そろそろ時間なんでね。世界、最後に世界記録見たい。無理だよ、世界記録は難しいよ、難しいよ。世界記録はね、難しいんです。それでもね、ランキングを読みたいと思います。よし、でもそこまで手はなまってないかな、なまっちゃうのかな、大丈夫かな。じゃランキングを見たいと思いますね。13位ナンさん、あ、変わった。13位ピンクのクマさん、12位ショートさん、11位ヒデトさん、10位和田さん、9位カメムシ兄さん、8位ギャルサトマーク7レンジャーさん、7位宮崎のおじちゃん、あとマカレーのおじちゃん、6位わさっぺさん、5位アーサーさん、4位カラスのカッコさん、3位ドモエさん、2位1983さん、1位カズニーさんでした。ありがとうございます。みんなスポーツスタッキング見てくれてありがとう。ぶっちゃんハートありがとう。カレ宮崎のおじいちゃんお花ありがとう。赤さん、くまちゃんありがとう。カズニーさん、サイリもありがとう。わさっぴさんお花ありがとう。アーサーさん、コバーンとカズニーさん、かっこいいありがとう。ナンさん、ハートありがとう。ヤス1983さん、お星さんもありがとう。ドマさん、クマちゃんありがとう。カラスのカーコさん、さくらんぼありがとう。それではじゃんけんしましょう。せーの、そらのんじゃんけん、じゃんけん、ほい、チョキです。しげおさん、クマちゃんありがとう。はい、というわけで皆さん見てくださってありがとうございました。現在9位、皆さん一緒に楽しみつつ頑張りましょう。それでは皆さん、次は5時40分から6時10分お絵かきタイムです。皆さんリクエスト待ってます。それではまた星集めカウント来てください。星集めよろしくね、バイバーイ。そう、さっきね本当に焦った、一瞬だけね。待って、この配信はお絵描きですかね。よし、そう、え、5分ぐらいで、ちょっと待って、5分、40分からだってるよね、あっちゅうね。いや違う、さっきね20分フライングしたんですよ。20分、え、そう、20分からになって、え、待って、20分からになってる、嘘、ちょっと待って、20分からになってる、どうすればいいのこれは。今日20分からやってないので、え、これ30分間できるよね大丈夫かな。のんきにご飯食べてたら通知切って焦って、そうだよね、そうだよね。え、これどうすればいいの、え、これどうすればいいの、どうすればいいって、これ20分からになってるってさ、私配信してないです、20分間、20分間配信してないのに、どうしましょう。え、どうなんのこれは。
まあとりあえず、とりあえず、とりあえず6時10分まですればいいかな。まあここ一応1時間は一応しねって感じですね。どうなる？これは大丈夫なのか？確かに配信しちょらんからカウントはされんかな。待って、多分カウントはされちょらんと思うから大丈夫かな。まあお絵かきします。皆さんなんかリクエストあったらなんとかなるね。そうね、なんとかなる精神大事。じゃあ皆さん何書きますか？お絵描き何書きますか？最後は10分になる可能性もあるのか。まあないでしょう。あるかもしんないけどないと願ってます。私は何書いたらいいですか？モナリザは無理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 、難しいって。モナリザは難しいよ。ああ、8位ありがとうございます。嬉しい、8位ありがとう。みんな、あ、落ちた。ありがとう。わさっぴさん、やす1983さん、アイスクリームとくまちゃん、ありがとう。8位になりました、ありがとうございます。ありがとう。みんな、宮崎県、あ、オッケー、宮崎県書くわ。じゃあ宮崎県書けばいいだろう。オッケー、じゃあ宮崎県書きます。じゃあさ、ヒームか誰がいい？ヒームか、ヒームか宮崎県どれがいいですか？即採用した。どれがいい？でもむーちゃん、オッケー、むーちゃんね、むーちゃん描きます。じゃあ即採用、いろんな絵を描きますよ。じゃあ今日はよし、描けるかな。ちょっと待ってね、今おー、あー、形が別になっちゃった。むーちゃん形が別になっちゃったけど、許してくださいね。こうでいく。よし、で、わーわーわー、よし、うん、こんな感じかな。頑張ります。頑張って書きます。よし、これ似ちょらん気がする。ちょっと似てない。これは雨大きいな。これはちょっと、失敗したわ。誰これ
当に誰、本当に誰って子ができそうですね。まあ期待しててくださいよ。うーん、なんか違うな。ぽいけどね、形が。形がさ、それでも見せる、オッケー、それでも見せる。もちろんね。ちょっと今日は出来悪いけど、まあ見せますね。ちょっとお待ちください。おー、今ねフェニックスを塗っちょるよ。いいねいいね。フェニックスはちゃんと塗るわ。あー、また落ちた。真剣。フェニックス塗り終えた。これは茶色あったっけ。あるわ。宮崎県書いてます。今ほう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 、オッケー。これどうしよう、どうやって全部塗ろう。まあ塗っていくわ、できる限り。ちょっと色がねちょっと違うけど、こんな濃ゆい茶色がないけど塗るよ。ちょっと待ってね、みんな長い目で見てください。まあ可愛いっちゃ可愛い、形がおかしいね。うん、こんばんは。皆さん、カウントと星投げよろしくお願いします。私は今お絵かき中です。絶賛お絵かき中です。よし、これ体はどうします、描きます、どっちでもいいよ。難しい、ここを塗るの難しい。ちょっとはみ出た、ちょっと汚い。でも許して、待って、これこうだな。おー、コツつかんだ。ちょっと待って、これ色塗るの難しい。おお、真剣だし。ちょっと待ってね。お、いいぞいいぞ。え、最後めっちゃ適当になっちゃったけど、ちょっと許して。何？朝の適当天気予報、傘は大きい方が正確です。本当に嬉しい。そう、大雨ね、雨降っちゃうよね。え、嬉しい嬉しい嬉しい。私の天気予報結構当たるみたい。みんな当たるみたい。じゃあむーちゃん体描きますね。今から体だ、いくぞ。ほい、
お、むーちゃんっぽい。むーちゃんっぽいぞ。むーちゃんっぽい、むーちゃんっぽい。よし。こんぐらいか。よし。しましまの服を着てるのでね、むーちゃんは。書きますよ。よし。うん。名前書いた今。よし。だらーん。で、ここもこうか。ここはこうか。ほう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 、なるほど。で、今ね、足描いてる。え、なんかちょっと足違くない？よし。おー、色塗ったら完成する。めっちゃ真剣に描いてそう。めっちゃ真剣に描いてる。皆さん絵描いてます。待って、水色か。ポー前描いたよね、確か。懐かしいね。めっちゃ真剣に描いてるけど、これペン太すぎてさ、色塗るの大変。ちょっと色塗りは雑でも許してくださいよ。大事だけど。ふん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 。おお。ぽい。ぽいぽい。茶色で、むーちゃんの見なくても描けるようにならないとって。厳しいお言葉。確かに、確かにそうですけれども、難しいよね。難しいね。この形が難しいもんね。今ね、色塗り中。むーちゃんの色塗り中。むーちゃん塗ってます。よし、ここもか。いいよ、割といい感じ。ほうほうほう。
めっちゃ真剣じゃない私。めっちゃ真剣。よし。で、水色で洋服をね、ちょっとはみ出た部分もあるけど、ちょっと塗っちゃえ塗っちゃえ。ここって何色？待ってね。この首は何色？茶色？茶色。ちょよし。できましたー。待って、でも、むーちゃん。うん。よし、出来上がった。お、抹茶さんだ、来てくれた。そう、抹茶さんが、そう、抹茶さんのリクエストで、そう、ポニーテールにしたの。よし、皆さん、できたので見せますね。よし、オッケー。それではいきますよ。3、2、1、ドドン。でもね、この顔の形がね、失敗した。顔が歪んだむーちゃんです。どうですか、顔が歪んだむーちゃん。もうパッと見むーちゃんって誰が見ても宮崎県民だったらわかる顔だとは思うんですが、このね、顔がちょっと歪んでますね。歪んでるのは許してくださいよ。それでは写真撮影、せーの。これあのハッシュタグ宮崎県とかつけて、宮崎県、宮崎県、宮崎県と宮崎県都道府県の方のね、と私の名前とかハッシュタグつけてツイッターにあげてください。あ、これはですね、フェニックスの木がついてるんですよ。むーちゃんは、むーちゃんはフェニックスの木がモチーフのキャラクターで、ヒームーカートって、ヒーはヒーくんは、ヒューガナッツがモチーフで、むーちゃんは一人だけ女の子で3体中1匹だけ、フェニックスがモチーフで、カー君はニワトリがモチーフなんですよ。そうですです、むーちゃんだよね。じゃあ写真撮影、せーの。うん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 。よし、そう、木が生えてるんですよ、頭から。フェニックスの木生えてますね。めっちゃ可愛い。顔が歪んじらんければ、どっちがうまい？ドアラとむーちゃん。むーちゃん割とうまいね。むーちゃんだわ。これはむーちゃんだ。着ぐるみもいるのって。着ぐるみ？着ぐるみ？むーちゃんです。これは。むーちゃんです。
ちょっと待ってね。貼りたいな。貼れるかな。貼れるかな。貼れたら貼りますね。ほうほう、めっちゃいいじゃん。大丈夫かな。よし、オッケー、貼った。ドアラもかけてる。本当に嬉しいね。ドアラ、ドアラ、もう時間、もう時間早いな。早いですね。じゃあ皆さん、おしゃべりしましょう。お絵描きしたので、今日は宮崎県を描きました。じゃあ次はひーくんとかーくんも描こうかな。またの機会に。そう、宮崎県っていうキャラクターです。宮崎県です。ありがとう、みんな時間教えてくれて。30分も45分も早いっちゃけど、なんか1時間ぐらいがやっぱちょうどいいのかな。ね、あ、ぬいぐるみはあるのって、そういうこと。ある、ぬいぐるみ売ってるよ。私はでもめっちゃちっちゃいサイズのストラップ式のなんかちっちゃいやつしかないけど、そうそう、かわいいでしょ。え、描きたいな。残り、待って、途中まで描く。え、じゃあ途中まで描くわ。途中まで描いてみる。うん、じゃあ途中まで描こう。よし、書けるかな。おお、難しいね。丸く描けたらいいな。あんまり丸くないや。よし、これね、こうかで、おーと、葉っぱなわけですね。何これ、うん、難しいね。うん、それで、嬉しい、オンライン話し会追加してあってありがとうございます。皆さんもぜひオンライン待ってますね。これはこうなんですね。はい。よし。顔は描くわ、じゃあ。顔までは頑張って描くね。ちっちゃくていいみたい。なんかでもちっちゃいとさ、ブサイクだよね。
よし。よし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 。じゃあ緑だけ塗っちゃうか。あと2分？嘘、あと3分じゃん。わあ難しいね。時間短いね。時間、そう、お絵描き。ちょっと待ってね。もうね、ここはできるから急ぐ。ここまででいいんじゃない。よし、どう、ひーくん。まだ色塗ってないけど、こんな感じです。はい、じゃあランキングを見たいと思います。13位、竹友アットマークミッサーの和さん、ありがとうございます。12位、ピンクのくまさん、ありがとうございます。11位、あっくんは広島県民さん、ありがとうございます。10位、ギャルズアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。9位、しのありがとう。8位、ひでとさん、ありがとう。7位、なっつんさん、ありがとう。6位、ぶーちゃん、ありがとう。5位、わさっぴさん、ありがとう。4位、とまさん、ありがとう。3位、かずにーさん、ありがとう。2位、カラスのかおこさん、ありがとう。1位、やっせん983さんでした。ありがとうございます。皆さん、ギフトもたくさんありがとうございます。はい、というわけで、そらのじゃんけん、じゃんけんぽい、グーでーす。グーです。ひーくん、これひーくんの途中、ちょっとひーくんに見えないけど、ひーくんの途中です。これここつなげた方がいいんです。いびつな形、いつもいびつになっちゃう。はい、というわけで皆さん、次はラスト8時から8時半配信見に来てください。待ってます。星集めとカウント待ってます。バイバーイ。捨て星も忘れずにね。バイバイ。こんばんは、こんばんは。今日ラストです。こんばんは。ちょっと待って、半までかな。カウントお願いします。ちょっと待ってね。こんなとこで鉢合わせるなんて、ちょっと待って勘弁。こんばんは。こんばんは。ボケた。やっぱり寄せましょう。こんばんは。どうですか、さっき描いた絵かわいいですか。こんばんは。そう、今日ラストです。今日ラストなんですよね。今日早いね。今日8時半で終わっちゃう。ラスト、しかもイベント自体明日で終わっちゃうんですよ。皆さん寂しい。なんかさ、寂しいね本当に。普通歌大使に楽しかったねって、ありがとう。そう、それちょっとさ、なんだっけ、あのあとね送ってくれた、あのあとっていうか、なんか
全部読み切れて、読み切れたと思いよったけど読み切れてなかったっぽいので、あのそれの続きいくつかあるから、まあ5つぐらい返したら返そうかなって思います。え、そう、明日で終わりなの。そう、しかも明日のね7時59分までやってよ。そう、寂しいね。なんかだからなんか答えてほしいこととか読んでほしいことあったら今のうちに送ってください。今のうちに送ってください。答えます。そう、明日の予定立てます、立てます。うん、そう、明日早い時間で終わり。なんか初日は5時からやったやんか、でラストの日は7時59分らしい。さっきねショールームのそのミニさんのこのイベントについてのやつのページ開いたらそうやって書いてた。そう、じゃあ返しますね。うん、よし、じゃあ行きますね。スキンケア教えて。え、スキンケア本当に教えれるほどないですけど、でも私が最近いいなって思うのは、これは普通にドラッグストアで買えるってけど、キュレルがいいですね。私の肌に一番合ってるかもしれないです。うん、7時59分に終わるようにする。7時59分に終わるようにした方がいいのかな。一応明日の日程では7時45分に終わる日程にしてますね。え、そう、なんかね、いろいろ使って、私なんかねスキンケアを変えたりすると肌が荒れがちやから、それでめっちゃ肌が荒れた時があって、え、もう1ヶ月以内前ぐらいに、1ヶ月前ぐらい、1ヶ月半前とか1ヶ月前ぐらいにあって、なんかいろんなものを試しすぎるとそう荒れちゃうから、そこでキュレルを買って使ったらめっちゃ良かったっていうね。そう、キュレル、キュレルのリップいいって言ってる人いたって。使ったことないな。何かいいやつありますか、スキンケア。でも他にもいろいろ使ってるけど、そのキュレルの化粧水とローションいいよ。うん、はい。その後、サーナいつもありがとう、大好き、これから申しますって。え、嬉しい、ありがとう、ミナッピー、ありがとう、ミナッピーよりって書いてあるからありがとう。嬉しすぎる、嬉しいね、こうやって書いてくれるの。男性の服装どんなものがいいですか。え、男性の服装難しくない？男性の服装って何がいいって、何がいいんですか。男性の服装は難しいな。男性の服装って、男性の服装か。でも夏は短パンに、短パン、うん、短パンに半袖とかでいいんじゃない、夏は。うん、難しいねこの質問。続いて、何、新幹線のグランクラス車両に乗ったことありますか。新幹線のグランクラス車両って何ですか。分かんないので多分ないです。多分ないですね。多分っていうかないです。普通席しかないです。普通席、指定席しかないです。はい、
あとそもそも新幹線に乗る機会があんまりないですかね。うん。お高い席。普通の新幹線、普通の新幹線、それは初めて聞いたのでないです。はい、グリーン車のもっと高い、そんなのあると、すごいね。ないです、ないです。はい、続いて、最近ますます小顔で美人さん、なんかこれは読むの恥ずかしい。最近ますます小顔で美人さんになったと思うのですが、何か特別なお手入れしてますか？恐れ多い。全然何もしてないです、何もしてないです。はい、って感じですね。でもなんかそうやって言ってくださる方が多くて嬉しい。うん、照れてるって、照れるよ、だってこんなに褒めてくれたら照れますよ。50カウント終わりました、ありがとう、って感じで、はい、全部読み終わったのでこんな感じで終わりです。なんか一つ一つさ、インスタで返してみるのもやってみたいけどね。でも私はやっぱり、やっぱりじゃない、まだ慣れるまでの間はこうやって配信とかで返したいなって思います。はい、それでは明日のスケジュールいきましょう。明日のスケジュールは大体はね決めてるっちゃけど、まあまあまあ、あの書きますね。とりあえず書いてみますね。6日ね。明後日から配信ないの寂しい。ちゃんとするよ。タイムキーパーになって本当だよ、ありがとう。でも明日6日だよね。ちなみになんかいい時間ありますか？あ、朝何時がいい？朝7時からがいいか、7時半からがいいか、8時からがいいかで教えてください。それによって朝は変わりますが、朝はちょっとだから、朝はファンの皆さんの時間帯、うん、から、ちょっと待ってね、うん、19.4 から0.10、19から19.45、はい、朝は何時がいいですか？8時がいい。おお、8時からでみんな見れると。お仕事は8時から8時半。おお、8時から8時半。ああ、みなっぴ、ちょうどさっきね、インスタの質問箱のみなっぴのやつ読んだんだよ。うん、ありがとう。これからもよろしくね。8時がいい？本当に？ 8 時でいいと？ 8時40分入りだからギリギリまで。本当に？大丈夫ですか？ 8 時でいい？本当に。7時とか7時半じゃなくて大丈夫そう？じゃあ8時にするよ。みんな8時でいいんですね。でももともと私が決めてたのも8時なんですよね。そう。8時。でいいですかね。8時が多そうなので8時にしますね。8時でいいかな。ありがとう、みなっぴ、優しい。そう、嬉しかった。なんか質問箱ってああいうメッセージ嬉しいよね。
うん、8時で、はい、わかりました。8時だとゆっくりだから私も嬉しいよ。よし、じゃあこれでいきたいと思います。ちょっと待ってね。はい、いつ、ん、待ってね。9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、180分、 OK。 じゃあできたので今からお披露目したいと思います。また明日書くね。あ、明日の日程ちゃんとこういう風に書いてあれしますね、アップしますね、ツイッターストーリーとか。8時で行きたいと思います。明日オンラインで、オンラインでクラソレちゃん見れる。え、本当に嬉しい。夜何時からバイト？7時45で終わるけど。じゃあ行きます。あ、箱がはい、じゃあ行きますね。はい、待って、よし、オッケー。こちら、ドドン。朝8時から8時半、12時から12時45分、2時30分から3時、4時40分から5時10分、7時から7時45分、いかがですか？いかがですか？待って、オッケー。6時半からバイト。うわー、めっちゃギリギリだね。ギリギリじゃなくてギリギリ見れんね。明日も配信見れるって嬉しい。嬉しすぎる、ありがとう。いいと思う。ほんと1時間40分は空いてるよね。兄さんだけ見れない。兄さん、音、なるほど。むーちゃんいい味出してる、ほんとに。確かに。さあの6月26日オンライン話し会、今追加申し込みましたって嬉しい、ありがとう。はい、これここまで来たら皆勤賞狙う、狙って。そう、あのこれで皆さん明日で終わ、明日で終わっちゃうので。そう、しかも明日は7時59分までしかあのこのイベント配信できんから。そう、皆さん明日はそうめちゃめちゃ早い時間に終わっちゃうんですけれども、見に来てほしいです。仕事中こっそり星投げする、嬉しい。ラストスパート一緒に頑張りましょう。で、何やってほしいこと教えてください。うん、お願いします。うん、わあ、ありがとう。59分のギリギリまで配信しなくて大丈夫。確かに、どっちがいいかな。これ逆算してここの枠は59分にぴったりに終わるようにした方がいいかな。それだったらそれでもいいですよ。59分から、待って、59分だと何時からすればいいの。15分からとか、15分からすればいっちゃおうか。7時15分からにする。15からがいいかな。どうしましょう。皆さんやってほしいこと明日
明日の配信でやってほしいことも教えてください。ここの時間は15分からラストまでにするかもだけど、こんな感じとなっております。はい、そうですね。何がやってほしいですか？明日以降朝配信残す？朝配信できたらやりたいと思ってますね。ジェスチャーゲームめっちゃむずいやん。ジェスチャーゲーム難しいな。7時から見に来てね。7時か7時15分かどっちかわかんないけど、大喜利配信向いてないと思います。メイク配信か、やったことないな。やったことないな。メイク配信恥ずかしいんだよね、なんか。そう、なんか難しくない？確かにね、やったことないよね。なんかいろいろコメント欄に書いてみてください。そこから採用したりします。インスタのあそこでもいいし、質問箱でもいいけど。トゥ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 タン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 タラン。何にしよう。お気に入りの洋服で配信してください。あ、いいよ。待って、1週間のコーディネート配信とかさ、待って、大変すぎる。着替えないといけないじゃん。メンバーの似顔絵を描く。待って、できるかな？描けるかな？待って、描けるかな？手芸配信やってほしい。待って、私手芸やったことない。いやー、それは嘘かもしんないけど。待って、手品だった。手品はできないですね。お話し会で着た服で配信してほしい。お話し会で着た服どれだろう。待って、もしかしてあれだったら私着る予定かもしれない。え、似顔絵確かに面白そう。似顔絵描けるかな。似顔絵描いてみる？ OK。 メンバーの似顔絵ね。どこで描こう。でもまあ一応なんかないですか？鳩がいっぱい出てくるからって。待って、できたことないよそんなの。連想ゲームって何？カラオケ配信。おお、何が見たいんだろうみんな。チーク菓子。チーク菓子ってさ、どういうんだっけ。あれか。待って、あれだよ、お菓子コーナーに売ってあるやつでしょ。お寿司とか作るやつ。手品はやばい、本当にやばい。手品って面白すぎる。おお、なるほどね。いっぱいあるな。何しようね。待っ
てコンビニで辛いカップ麺買って食べる箸。いやそれやりたいけどね、私今できないわ、それは今できない。うん、あクイズ、なるほどなるほど。そんなことをクイズにして、ちょっと待って、難しいな、待って待って待って、難しいね難しいね、ちょっと待ってね、難しい、クイズめっちゃむずいな。なんだろう、ふんふんふん、クイズか、なるほどね、なるほどね、あーなる、そういうの、そういうの、小3での運動会でできた出来事、あーなるほど、そういう感じのクイズか、あーいいかもね、その時パパって作れそうですね、それだったら。ツイッターでインスタ送ります、ミールありがとう、みつきちゃんいつも助かってます。三択クイズ、いやもう当ててもらった方が早いって。三択クイズはさ、その中に答えがあるやん、みんなに考えてもらった方が楽しいよ。なるほどね、何にしようね、何にしよう、うん、何にしようね、まあまた755とかでも送ってください、皆さんそれ参考に考えます。はい、ってことでね、ランキングを読みますか、ランキング読む、ヘアアレンジ、なるほど、ヘアアレンジあんまできんけど、レパートリー少ないけどね、そう30分って本当に早いから、みんな早いから、そう、よし、こんな感じでね、行こうと思いますね。よし、あと5分なので、まずはランキングを読んで、その後に余った時間でおしゃべりしよう。じゃあ13位ピンクのくまさん、ありがとうございます。12位テオネオタイさん、ありがとうございます。11位ナッツンさん、ありがとうございます。10位ショートさん、ありがとうございます。9位カメムシ兄さん、ありがとうございます。8位ヒデトさん、ありがとうございます。7位あっくんは広島県民さん、ありがとうございます。6位エダシさん、ありがとうございます。5位ヤス1983さん、ありがとうございます。4位ドマさん、ありがとうございます。3位わさっぺさん、ありがとうございます。2位カラスのカーコさん、ありがとうございます。そして1位はカズニーさんでした、ありがとうございます。はい、というわけでギフトを読んでいきたいと思います。カラスのカーコさん、馬ありがとう。わさっぺさん、アイスクリームありがとう。あっくんは広島県民さん、ハートありがとう。ドマさんめっちゃ可愛い、ありがとう。ナッツンさん、ハートありがとう。ヤス1983さん、くまちゃんありがとう。えだしさん、可愛い、ありがとう。リボンさん、お花ありがとう。かずにさん、お疲れってありがとう。いつもありがとうね。てをねおたえさん、お花ありがとう。あくは広島県民さん、おんぷちゃんありがとう。
なっつんさん、ハートありがとう。はやちゃん、ハートありがとう。読めましたかね。って感じで皆さん、今日もありがとうございます。うん、はーい。というわけで皆さん、あと2分しかない。明日の配信はとりあえず時間はこんな感じで、下いろいろメモったけど、時間はこんな感じでやろうと思っているので、皆さん見に来てください。明日の占いも楽しみ待ってる。嬉しい。明日の朝も占いするので皆さん見に来てください。こんなにショールームで他のルーム見たの久々です。そうだよね。星集めみんなたくさん行ってくれてありがとうね。そうね、明日はラストデイなので皆さん楽しみつつ、このイベント最終日なので一緒に頑張りましょう。はい、皆さん今日もありがとうございました。一日見てくださって。それではね、星集めなんか好きです。嬉しいね。なんかイベント応援してくれて本当に嬉しい。みんな星集め行ったら可愛い子見つけてしまって、浮気は禁止だぞみんな。明日も頑張りましょう。それで皆さん、おやすみなさーい。おやすみ、バイバーイ。あ、空のじゃんけんじゃんけんぽい、パーでーす。パーです。ってとこでね、皆さん終わりますよ。そろそろありがとうございました。わあ、嬉しい。じゃんけんみんな参加してくれて嬉しいです。おやすみなさい皆さん。バイバイ。